はいどうも、りょうへいです。よろしくお願いします。はい、本日はショーヘイズを、今年初のねショーヘイズ開催しておりますが、本日はショーヘイズとパーフェクトフリーズさんの合同チームということで、お相手がボナール野球部さんですということでね、いつもは対戦相手のパーフェクトフリーズさんのグローブ紹介を今日はさせていただこうと思います。はい、じゃあ一人目の方お願いします。はい、じゃあお名前をお願いします。はい、西千代と申します。西千代さん、はい、お願いします。はい、じゃあ使ってるグローブを前に出していただいて、はい、はい、ドントアー、お久保田スラッガーオーダーですね。オーダーです。やばいですねこれは。ちょっとお返ししますか。はい、どうぞ。ありがとうございます。いやー、いやー、グリーンにブラウン系、ブラウン系とレッド、紐がブラック、内がそうですね、はみ出しも赤、はみ出しも赤かで、指当てのところは青、やばで、辻閉じですね。辻閉じです。これなかなか使うの難しくなかったですか、最初は。最初はそうですね、やっぱりこう、ただちょっと辻閉じっていうのはちょっと憧れてて、はいはいはい、ちょっと使って使いこなしてみようという。現役だと高橋周平選手とか多分辻閉じなのかな、はい、あともちろんね辻元監督だったりとか本田コーチとかも辻閉じですよね。はい、なるほどです。ありがとうございます。これこだわりとかって、まあ色が奇抜なんですけど、うん、ちょっとあの私のそのゲームの好きなキャラクターの配色をイメージして作りまして。なるほど、ちょっと俺ブラジルかと思ったんです。なんか刺繍がウェブにも入ってるじゃないですか。はい、とここにも入ってますよね。ここにもちょっと前に出して見せてあげてください。そうですね、ウェブの部分とラベルのところに刺繍が入ってるので2箇所刺繍。そうです。なるほど。で、まあこれぶっちゃけた話、はい、本体からだけで結構な金額いってますよね。そうですね、まあ5万円はしたかなと。軟式、軟式、軟式、やば。ちなみにどこで購入されました。国立競技場の横のところの久保田のお店で、東京支店、あ、そうですね、に直接行って、そうこういうのを作りたいんですってことで直接お出しして、うん、そうですね、まああそこに行くとなんかね、グローブが欲しくなる魔法に絶対かかるんですよね。そう、入って圧倒されましたね、最初。プロのグローブの実用が置いてあったりとか、ぜひ皆さん一回行ってみてください。一個聞いとかないと、はい、元の型番は何ですか。確か L7 だったかと思うんですけど、ちょっとそうですね、辻閉じでなんで、あの確か、まあ、大きくないとちょっと使いづらいですよね。そうなんです。松井和夫さんとか、そうですね、松井和夫さんで紹介されましたね。そう、和夫さん L7 も L7S も使ってたから、どっちだ、まあどっちも使ってました、まあ、今は監督の系譜ということで。そうですね、そう、はい、分かりました。素敵なグローブありがとうございました。ありがとうございました。はい、じゃあお次の方に来ていただきました。お名前をお願いします。野島と申します。野島さん、はい、よろしくお願いします。お願いします。はい、じゃあグローブ紹介なので、前にドーンと使ってるグローブ、こっち逆向きです。はい、おー、アシックス、はい、すごいな。カラーリング、これタンすか。そうっすね、タン、カラーリング、うん、茶色系ですよね。そうですね、茶色系の感じの。すげー、ちょっとお返ししてもいいですか。はい、ありがとうございます。失礼します。これは、まあ、昔の、今これじゃないですよね、アシックスの中。多分今全然違う感じの、この辺についてるやつですね。ですよね。結構前に、結構前でもないか、何年ぐらい前にご購入されました、これ。これ4年前とか、でもその時点でも多分型落ちかなんか。ですよね。初期のアシックスのグローブかな、出始めた時からちょっとしたぐらい。はい、そうですよね。あの、ローリングスがアシックス辞めてから、アシックスに変わった時の多分、結構古いやつだと思います。の公式を、公式を高校野球の時に、あ、そうですね、3年間道使って、あ、だからですよね。やっぱここにポケットちょっと影で見づらいかな。ちょっと補修を2回くらい。そうですね、補修が、あと紐も全特化してるから色がちょっと暗くなって、うんと、多分グリスも足してますよね、その時。あ、そうですね、そうですね、しっかりしてる。だから使い込んでるのは見た目で分かるんですけど、はい、その使い込みを表に出さないような、しっかりと手入れがされてるし、補強もされてるので、かなりいい状態がずっと続いてるなっていう感じがしますね。 ありがとうございます。ありがとうございます。これこだわりってありますか。あ、あります。こだわり、自分の手に合うようにただただ叩き続けたグローブ。あーちょっと親指寄りですよね、重心が今。そうですね、持った感じだと、持った感じだとこっち側にちょっと重心が、うん、でウェブ下でしっかりと深く掴んでるような。あ、そうですね、これしっかりキュッと掴んでる感じの。現役時代ショートとかですか。現役はこれでショートサードやってたんですけど、はい、
ちょっと怪我人とかが出たんでレフトとかピッチャーとかセカンドとかこれ全部でやってましたね。おーすげえ。それほどやっぱ手に合ってるっていう。まあそうですよ。ことですね。これモデルとかはないですよね。多分ないと思う。普通の多分公式用なのかな、はい、もっともっと使えると思うので、はい、使っていってください。はい、はい、すいません、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、じゃあお次の方に来ていただきました。お名前をお願いします。よろしくお願いします。イロミーです。よろしくお願いします。イロミー、はい、イロミーさん、はい、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、ということでね、もう見たまんまキャッチャーやらせていただきます。はい、はい、僕もキャッチャーなんで、ちょっと話が長くなるからじゃあ使ってるミットを前にどんどん出していただいて、はい、畠山のちょっと待った回選手モデルだ。62番の古いやつです。昔1個昔の肩の時ですよね。の回モデルです。はい、はい、なるほど。ちょっといつかおかしい。もちろん新品だ。1月に買ったばっかっす。おお、はい、軟式なんですね。そう、軟式用です。はい、なるほどなるほど。僕も高校の時にこれの多分原型モデル M2、 ああ古いです、はい、なるほど、を使ってて、その時は、はい、M2 は親指太いんですよね。はい、そうなんですけど、回選手モデルって親指薄いじゃないですか。そう、そこがいいです。だから深くなりやすいんですよね。浅いミットだけど深くなりやすいって。ありがとうございます。ありがとうございます。今ね、他のグループ試合では使ってるじゃないですか、はい、多分 M8 だとの同じ畠山のやつです、ね、ですよね、はい、使ってるかなと思うんですけど、なぜ急に浅い回選手モデルに変えたのかなっていう、はい、もともと畠山信者なのがあるので同じモデルで欲しかったのと、今結構この指当てがないやつが多いので、はい、そうです、ね、ただあれどうしても昔の癖でタッチ行くときに怖いなと思うと、やっぱちょっと古めだけどここカバーがあって、でもってこの浅くて取り回しできるやつが欲しいなと思いまして、うん、なるほどなるほど、はい、そうですよね、はい、今コリジョンできたんで、もうこれじゃないんですよね。僕らってこうやってブロックとかこうやってブロックいけないし、手でいかないといけないんで、そうなんですよね、持ってかれる可能性が少し増えたんですよね。そうなんですよ。ってなった時にやっぱりカバーの安心感はありますよね。ありますね。指引っ掛けられると怖いので、うん、そうですね、はい、爪も守れるし、もちろん指も、ね、はい、あの神経たくさん守ってますからね、はい、なるほど。そういうところで肩として、はい、なぜ浅いミットに変えたとかっていうのもあります。端的に言うと、あの握り替えの速さ、そこが意識してますね。まあ、補給よりかは握り替えの方を重視したい、はい、そうですね、まあまあ、あとはまあ浅い方が音鳴らしやすいっていうのもあります、ね、わかります、わかります。今回伏見選手モデル僕も買ったんですけど、正月に、はいはい、まあ、深いですけど、もともとずっとやっぱ逆に浅いミットを使ってて、それこそ回選手モデル持ってるので、はいはいはい、そういったところを考えると、やっぱり握り替えとか音っていう点では一番いいんですよね。そうなんですよ。深いのも取り心地はいいけど出てこないので、これが今後また対戦する機会とか、はい、翔平作る機会と思う、はい、あると思うので、はい、これを育ててもらって、育てた状態でやりたいです、ね、そうですね、はい、でちょっとまた談義しましょう。そうですね、よろしくお願いします、はい、すいません、はい、ありがとうございます。ありがとうございました。はい、ということで、1本目の動画撮らせていただきました。新しいグローブだったりとか、スラッカーのね、こだわりのグローブだったりとか、アシックスの使い込んだグローブね、全部いいグローブたちだったので、ぜひぜひこのままね、使っていってほしいなというふうに思います。パークトフリーさん、ありがとうございました。まあ、今後もねグローブ紹介続けていきます。はい、本日の動画は以上となります。チャンネル登録、コメント、グッドボタンよろしくお願いいたします。それではありがとうございました。Ha ha ha!